洗濯機取り付け専門キューハイグループ株式会社代表取締役の岩田と申します。洗濯機をネットで購入してご自身で取り付けをしようとしたところ、うまく設置ができるかどうか不安な時、またはうまくできなかった時は、洗濯機取り付け15年のキャリアと実績のある私にどうぞお任せをください。24時間いつでも対応が可能です。適切な料金とサービスでご満足いただけるように最大限の努力をさせていただきます。現在の状況と、あとは料金に関してはお電話でお問い合わせをください。